小十郎様あなたも笛をたしなまれるのですねふつつかながら手慰みにと <laughs> ご謙遜をどうかしら私と一緒に楽しんでみませんこときっと心地よいひとときが過ごせますわよいえご無礼ながら結構でございます あなたは宗妃様の奥方であらせられるそのようなお方とむつまじくするわけにはまいりませんあら一緒に笛を吹くだけでも真面目すぎるお方ですのねほらそんなにお堅くならずにどうぞ平にそんなことを言ってもあなたの指は正直ですわほら あなたのその唇も笛を吹きたい吹きたいとうずいていますわよこれ以上の慣れ合いはいらぬ誤解を招きますゆえご無礼ながら失礼つかまつりますうぶなお方ですこといつか笛を聞かせてくださるといいのですけど 戦場に響くあなたの笛の音は美しくそして優しいあなたのお人柄そのものにございますまあ私が優しいとええそうでなければあのような音を出すことはできないかと嬉しいですけれど少々ずるいですわね。 私のことは笛の音ですべて見抜かれてしまっているのにあなたのことは教えていただけないんですものさようでございましたかこれは大変失礼をそれでは拙い笛でお恥ずかしい限りですがよろしければお聞かせいたしましょううれ <laughs> しいですわ。 今宵はあなたの笛の音にじっくり身を委ねさせてくださいませ女神にも引きを取らぬ美女にまみえることになろうとはわしと共に来ないか苦労はさせぬぞあらそこまで褒めてくださるなんて嬉しい限りですわですが私にはすでに 心に決めた方がおりますのもう我が君なしでのせいは考えられないそれくらい強い思いですのよほう神の誘いを断ってまで思いを貫くか面白い美女は簡単にはなびかぬということだな無理強いはわしの好みではない神々の王としたの活躍を見せ 再びお前の答えを聞きに来るとしよう困った方私の気持ちは変わりませんのにどうだわしと共に来る気になったか何度問われても答えは変わりませんわそう簡単に思いを捨てたりできませんものそれに 私を連れて行く気などないのでしょう何を言うかお前がうなずきさえすれば今すぐ連れて行ってもよいと思っておるぞ <laughs> 断ると知っておっしゃっているくせにですがあなたの無量を慰められるならこうして戯れに話すのも悪くありませんわねうーん 食えぬ女子よ仕方あるまい乾杯だなどとわしが言うわけがなかろう <laughs> いつでも心変わりは受け付けておるぞこりない方